キラです。見てください。やっと見つけました。沼地だっけね、周りの、ね、配信者の人たちは、なんだっけ捕まえても、フランクライトとかさ、なんかそんなことやってるじゃないですか。全然ね、やれなかったんで。はい。カエルですよ、カエル。あれ、もう一匹いたよね。あそこにいる。はい。卵を産みつけるんですよね。植え付けましたね。で、ちょっと柵を作りたいですね。柵。柵ってどうだったっけ？まずこんな感じでいいのかな。もう一匹どこかいましたよね。どこ行きました？これいつね、頭着手になるのかな。もうちょっと持ってくればよかったですね。大ちゃん。すごいジャンプするな。はい。ちょっと、なってきました。いつもこれ便利だな。インストこれ。あと、オタマジャクシを捕まえれば。これいつ帰るのかな？それまで鉄を探しておきたいな。カエルさんいないのかな？他にもカエルいるかな？ちょっと探しますか。スワンプっていうの？これよくわかんないですけど。カエルを繁殖させて、まずオタマジャクシを連れて帰ることですね。あれ、意外と3匹しかいないんだ。こんなところにもいる。スライムボール。あげたやつなのか。もう一匹いた。いっぱいいるじゃないか。はい。君にも。はい。いいね。またオタマジャクシをお願いします。そうだ、これ持ってたら。水辺に行くんですよね。なんか新しいやつある。関係なかった。来た。オ
着手お願いします。この辺にちょっと繁殖したいですね。お、ナイス。向こうのオタマジャクシは大丈夫。これどれぐらいでオタマジャクシ奪われるのかな。この辺に産んだよね。これどこ行ってた？あれそうじゃないですね。いるじゃん。あ、間違えた。あれ。あ、そう、それで捕まえた。えい。おし。オッケーオッケー。よし、これは収穫だ。ちょっとかわいそうなんで。ちょっとまたね、今度遊びに来るんで。今度ね、餌を大量に持ってきますんでね。夜です。よし、この収穫はでかい。スーパールーバーもそうですけど、ちょっとなんかモブのとこでこれあげづらいな。はい。あの子にもあげてようか。はい。では一旦私はね帰りますね。ここのシード地だけちょっとメモっときますな。186 4430結構来ましたね。沼地と君はあれちょっとしまいました。オタマジャクシ入りバケツ。
はい、戻ってきたんでね、ちょっとおたまじゃくしを解き放ってみたいと思います。そこに、ちょっと、水たまり作ったんですけど、これってそのままやればいいのかな。はい、おたまじゃくしって点滴いるのかな。どっかスケルトンいるここ。近く。こいつがカエルになると。スライムボールで。スライムボールをちょっと取ってこないといけないですね。はい、スライムボール与えたんですけどね。なんかワンスタックか。与えるとカエルに変わるって言ってますけどね。ちょっと、カエルに成長するまで待っとこうかなと思ってます。本日はここまでです。なんかあと、編集しててね、音声がちょっとずれてるっていうか、ちょっと、あれですかね、容量が多くなってきたんで、ね、ちょっと編集もちゃんとやらないといけないなってなってるんで、それでは。